一二三。最近我台湾的朋友变多，所以常常会出现一些文化冲击，那就是 LINE 的大头贴。那我们现在就来看看前院们的大头贴吧。まず僕はこれですね。これはあの僕が昔映画撮ってた時の6年前ぐらいの写真です。まあ面倒くさがり屋なんで変えるのが面倒くさいっていうので、もうずっとこれにしてるんですね。横山、これイラストですね。まあ、似てる写真を見つけたんでこれにしたんでしょう。次あのヤスですね。これちなみに挫折禁止というまあネタ画像みたいなやつですね。挫折しちゃいけないよっていう、まあ、自分のこう気持ちを高めてる。この変態先生はこれですね。多分ちょっと精神的に病気みたいな感じなんでしょう。顔のアップにしてるのは2人ぐらいかな。10人いて2人ぐらい。虽然我家的前前院食うの有点怪怪，但台湾人好像很多人把自己的照片当作是大头贴，对吧？那会不会有什么样的原因呢？我发现了一篇有趣的心理学报道，今天就要来向大家介绍。心理学なんで、皆さんも自分の LINE のアイコンどういうものかを確認しながらやってください。まず台湾人多分多いと思います。自分の顔を載せている。今の自分にある程度の満足感を得ています。私生活が充実しており、生き方や容姿にも一定以上の自信がある人です。意識が強いので結構わがままなことも。どうですか、言われてますよ。大体やってる。まあでもこれ日本の心理学だからね。日本人ってやっぱ基本的に謙虚がベースにあるから、その自分をバンって押し出すような LINE のアイコンとかは普通、まあ、ちょっと控えがちな民族だから、まあ、こういう結果になってるんだと思います。台湾人はもう割とこれが普通だから、台湾人にはちょっと当てはまらないかもしれません。変顔、変わったショット、他人の興味を引きたがっており、本音は極度の寂しい、構ってほしい願望が強く、突っ込まれることの本音は、一見コミュニケーションが上手に見えますが、実は本心をさらけ出すのが恐れて孤独を抱えやすいタイプです。僕結構たまに変顔してるって言われるんですけど、実はそういうナイーブな一面がね、弱い一面がね、優しくしてください僕に。趣味をしてる自分、これ僕の写真かもしれない。趣味を楽しんでる自分を載せる人には最高に人生が充実してる人です。意志が強いので、これだと思うとまっすぐ突き進むタイプです。他人の意見に左右されませんが、我が強すぎること。いや僕は謙虚なんで、うん、基本的にもう本当恥ずかしがりや、我が強くないっていうか、自分をあんまり見せたくない。あ、なんか本当に今映ってるのもちょっと恥ずかしい。ストップしない。キャラクター、変なイラスト、個性的なキャラや絵の場合はそうした個性的な自分をアピールして現れます。非現実的な夢の世界に憧れを持ってます。自虐的なイラストを載せている人で、実はそんな自虐的な自分が好きであり、いじってほしいのが本音です。もうまさにこの通りの横山なんて非現実的な夢の世界に憧れてるんだって。だから就職決まんないんです、あいつは。現実社会と戦わないからね。ダメですね、本当に。っていうことです。頑張れ横山。はい、芸能人、アーティスト、モデル、その有名人が持つ長所がその人の願望を表しています。容姿が美しい芸能人の写真ならその芸能人のようになりたい。なるほどね。何回か見たことあるよ。いや可愛くなりたい人はきっとみんなサインへのアイコンにするんです。これじゃあ最後に、何も載せてない初期設定の一人いましたね。そういうやつ、単純に SNS を楽しむ気がなかったり、 SNS の使い方に慣れていないだけの可能性もあります。多分あのちょっとおじさんだから使い方が分かんないってことでしょう。まあ今度は僕が教えとくんで、ね、その時にまたどういう写真になったか報告したいと思います。ぜひあの周りの友達と一緒に比べてみてください。俺変えないの、だって6年前から変えてないもん。なんか変えたがるよね台湾人って。なんで？そんな顔変わんの台湾人って。顔変わんない、多分3歳ぐらいの時から変わってない。3歳ぐらいの写真載せとくんだ。ほら変わってない。